こんにちは、速稼塾の久保です。モッピーというポイントサイトをね、ご利用中の皆様、今日はなかなか美味しいのを見つけましたよ。ただちょっとね、私勘違いしてました。3500円かなと思ったんですけども、よく見たらね、2500円でした。で、1000円っていうのは1月1日から始めた方だったんですね。ということで、すいません、2500円になりますけども、ちょっとやっていきましょう。じゃあね、画面の方を切り替えていきますね。まずはタイトル、紛らわしいタイトルつけちゃってすいません。 BTC 取引せずとも5分で3500円すぐにゲット、モッピーっていうのは、まあ概ね本当です。この5分で3500円が2500円だったということですね。じゃあちょっとスタートしていきましょうか。まずはどこが間違えていたのかってことなんですけども、この画面見ていただいて、どこだったかな、あ、これですね。どこかと言いますと、ここなんですよ。見ていただきたいのは、ここ見てください。開催予告ね、1月1日って書いてるでしょ。新規口座開設で漏れなく1000円プレゼントね、ありますよね。で、今は2500円なんですよ。私これね、合計でもらえると思っちゃったんですよね。それがミスりました。で、肝心な案件ですけども、2500円でもいいですよね。だからやってみましょう。DMM ビットコインですね。こちらの方を検索窓からたどり着いていただいて、2500円を目指していきましょう。反映予定が3日なんで、今日私がやったところですからまだ反映されてませんので、3日後に私の方にもね、反映されて、なんていうんですかね、入るのかなと思っております。じゃあ次ですね。次はこれかな。はい、これは何かというと、まあ5分ぐらいで手続きが終わって、一番最後、スマホのアプリをダウンロードしてくださいねって一番最後に出たんで、ダウンロードしたところです。だから本当に5分で終わったってことを言いたくて、これ画面貼り付けたんですよ。で、スマホのさっきの QR コード行くと、このね、アプリのおすすめが出てきましたんで、ダウンロードして開いていきました。まあ、そうするともうね、10分もトータルでですよ、先ほどのモッピーからログインしてトータルで10分もかからないうちに、もう DMM のビットコインっていう暗号通貨の取引所でいろいろできるようになったということですね。で、これが最後の画面ですけども、これ実際に、さっきのね、 DMM ビットコインを操作しているところですけども、ビットコインのチャートと現在地が出てるっていうことでございますね。すごく簡単でしたよ。はい、まあこれができればだいたい5分ぐらいでね、まあ2500円なのかなというところでございます。で、免許証と住民カードですか、あれのコピーは裏表、すでに私の場合はパソコンのフォルダに入れている状態なんで、こういった案件を連続でするときでもトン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 といくんですよ。だから免許証とか そのスキャンとか撮影データがないと、そのたびに手を止めてね、取っちゃったりするんで、ちょっと億劫になってきますけどね。でも私の場合はもうね、この手のやつ、口座開設とかっていうのは FX でも暗号通貨でもFX の株取引でもね、もういろいろと用意周到してますんで、本当に今作業が早いです。もうまとめてね、あれもこれもそれもタタタタってできるぐらいですよね。うん、ということで、作業しやすいポイントサイトをやるときは、ポイントサイトをやる上で作業しやすい環境を作るのも大事ですね。だいたい身分証明とか求められるじゃないですか。なんでそういうのはもうね、スキャンしてパソコンのとかフォルダに入れとくと、いつでも指定するように、そういうふうにしとけばスムーズかなと思いますよね。では、それでは以上ですかね。今日はね、2500円でもゲットしておいてください。簡単ですんで。じゃあ失礼します。